ディープインパクトに乗った竹豊かな倒し方だって。竹さんはさ、腰高のさ、足あんまりこう曲げない非常スタイルな、うん、でこの辺だろ、うん、竹さんは体重は本来50キロぐらいだからさ、俺からしたら片手で持てる、50キロ片手でこういけるから、あ、来たのディープインパクト来たら、確かに速いのは80キロぐらいでバラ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 って来るから、ディープがこう来る、この横をすり抜ける、ここにいるわけだから。ディープ来た来た来たって、第4コーナー抜けて、あと残り2波乱来たよって、東京の上りかな、わかんないけど、うん、東京競馬場の上り来たなって、わっわ、京都か京都か京都か、京都の直線、最後の直線上りってわかんないな、どこでもいいけど、ラストの直線来たら、ディープ来た、ディープ来たって言ったら、竹さんをここでガンって掴んで、ガンって掴んで、バーンな、もう、うん、豊さんもな、凱旋門行った時だよな、シャンゼルジェゼオールでな、シャンパンいっぱい飲んでベロンベロンになったところをビタンだろうな。